実は先生曰くこれ判定が下にめちゃ弱いと。なんでこれかなりいいなと思ったね。今回のネタでそんなとこまで調べてるんだと思ってびっくりしたのが、これねアーマーされた時にアーマーでだけキャンセルできるのね。これ知んなくて、これさすが細けえとこまで調べてる。第1回目ミリオンダラーパンチ。ですね、ミリオンダラーパンチって何かという説明をしますとですね、ミリオンダラーそのままカップコンカップの賞金1位が100万ドルということで、それにちなんでですね、100万ドルを取るための必要な情報をですね、どんどん提供していこうじゃないかという、そういうコーナーですね、一種のね。はい。で、細かいネタもあったり、あとはこんなことこういう今最新の考えがありますよとか、逆に、こういうふうに考えてるけど皆さんどう思いますかみたいな、そういう感じですね。はい、本当はねフードってやろうかなと思ってたんですけど、彼も SFL で忙しいと思うし、ちょうどいいタイミングでね、ワラキア先生を私雇いましたので、ではワラキア先生が今までツイッターとかで上げてたようなネタを、あれツイッターだけだとねどうしても知ってもらえるその範囲っていうのも狭いと思うんで、そこはじゃあ私が、広めましょうということで、ワラキア先生から送られてきたネタを紹介しつつ、解説研究していくという、コーナーですね。でネタがですね、本当一部まだ全然そんなに多くないんですけど、対空裏回りとか要するにこのゲームって昇竜拳ギリギリの距離って出づらいじゃないですか。その問題解決できますよっていう話なんですけど、キャラがねマリーザ DJ、 あとケンホンダ、マリーザとかホンダとかDJ とかって、そのボディープレスとか、その急降下とかって結構飛びに癖があるじゃないですか。でそれを昇竜拳で返すっていうのは結構難しいんですよ。反対に出なかったりとか、そのボディープレスで潰されちゃったりとかっていうので、それを、こうすればいいですよっていうのが教えてもらえたんで、一つはですね、私が剣、あなたがマリーザ。じゃあこれでいいかな。これですね。これがね、実際このゲームやってると分かるけど、勝利出ないですこれ。マジで勝利出ないですよ。角度によっては出るんだけど、結構潰される。この辺かな。そう、これ多分ね実際にこのゲームやってる人だと分かると思うけど、マリーザの時結構ね強いんですよ。ただ実は先生曰くこれ判定が下にめちゃ弱いと。なんでこういうので落ちると、近くてもこれで最低相打ちだし、でこれでラッシュで埋めていいし、こういう感じでね。で離れてると一方勝ちですよという感じなんで、これかなりいいなと思ったね。端から出る時もダメですよって感じで、一方勝ちの場合はこうやって粉塵でも寄れると。そうこれね結構俺助かった。なるほどねって。昇竜拳で向きになって返そうとしたんだけど、もう一回タクれるんだったらいいかなみたいな。ただもちろんねこれね、例えばねこういう分かりやすい状況だったら昇竜拳の方が多分いいんですよ。絶対勝利出るんで、この密着投げからのジャンプとかに対しては確実に勝利が出るんで、簡単にこういう場合は昇竜で追っかけていくっていう方がいいんだけど、そうじゃない、これうさんくさい時ね、よくわかんないっていう時は結構中盤手癖にしてもいいかなっていう。マリーザやホンダとか、ケンとかも飛びが弱いらしいんだけど、ホンダとかケンはジャンプ中キックじゃなくてジャンプ小キックにすると結構判定が強くなるから、要注意らしいんですけどね。はい。それでもしこれに補足があれば先生が多分ツイートしてくれるんで、俺はざっくりでいきます。あとは DJ、バッタっすよね。バッタ対策、これと
これは実はですね、あ、こうか。これでいいそうな。あれショーパンじゃなかったっけ？あ、こうか。ショーパンチでいいそうな。飛びの判定弱いそうな DJ は。この後粉塵とかで追っかけれるそうな。粉塵で追っかけれるそうな。飛びめっちゃ弱いらしいです。なんでもう一回お刻みしましょうっていうことらしいです。これ結構 DJ 戦体育むずいんで、DJ 戦でも使ってねって。で、あとこれね、DJ でもできるらしいです。トリマ DJ でもできるらしいんで。タイミングシビアね。DJ でもできるらしいんで、まあ、よろしければ風景を使ってください。ちょっとむずいっす。これちょっとむずいっす。はい、で、飛びを小パンチで返すっていう、小パン中パンで返すっていうのは今回の先生のネタその1。あと先生のネタその2がですね、まあリーザの当て身なんだけど、当て身が見えたら無敵技を打ちましょうということでした。当て身が見えたらキャンセルかかる技を打っとくと当て身が来た時だけ出ますよって。これでかいね。僕知らなかったこれでね。あともう一個やってたのがこれっすね。これよくあると思うんだけど、これに対してもアーマー見えたら EX 勝利打ちましょうっていう。これはすごい簡単。さっきのやつよりもはるかに簡単で、これでもいいんだけど、俺はこっちの方が実践的なんじゃないかと思った。これインパクトめっちゃ減るから、これだと。しかもゲージも1本しか使わないし、ヒットしてた時に確認するのはちょっとむずいかもしれないけど、このグラディウス1点読みで確認インパクト、これ多分全キャラ関係ないんでめっちゃ強いと。もちろんこれ多分最大ためとかにされるとダメだと思うんだけど、それはまあちょっとだいぶ読み合い回ってるんで、そうなると逆に普段これ打つの弱くなっちゃうから、まあ、結構ここインパクト打っていくのはありじゃないかなっていう。そうこれ結構いいっすよね。まあド安定取りたいんだったら、まあ、昇竜拳にしましょうねっていう。ただ貯めて打撃取ってすぐ離すっていうのがメインの人には俺はインパクト打ってもいいんじゃないかな。リターンが団地だから、でねあ、そうで1個ね、なるほどなって思った。先生のねちょっとね今回のネタでそんなとこまで調べてるんだと思ってびっくりしたのが、このさっきの俺これインパクトでいいんじゃねえかなって思ったの。勝利よりこれインパクトが良くないですかっつって俺言ったのよ。リターン全然違うからさ、まあ、昇竜でもいいけど、これインパクトの方が良くない？これインパクトパニカンでめちゃくちゃ減るじゃん。これね、アーマーされた時にアーマーでだけキャンセルできるのね。俺知んなくてこれ。そう、これ知らない人多いよね。俺も知らなかったんだけど、つまり、これだね。これで、これ他の行動全部ダメなの。ガードもパリーも出ないし、ガードもできないし、どの派生出してもダメなんだけど、なぜか当て身だけ出るっていう。で、これこれらしいんだよ。これ仕様なのか何なのか俺わかんないんだけど、当て身だけ出るんですよ、これ。なんで、そう。これやられちゃうから、まあ、だから無敵技にしなきゃダメなんですよって言われて、さすが細けえとこまで調べてる。まあ、無敵だとこれ時間が足んなくて無理らしいです。そう、これちょっと細かいネタなんだけどね。っていうこともありました。マリーザそんなもんだったかな。あとね、まあこれ本当に細かいんだけど、これが、中足打つとこれパニカンになっちゃうんですよ。中足で終わらせるとね。けど、打つとね、でマイナス3じゃない。投げがかくっちゃうんだけど、かくるっていうかごめん、投げがタクにいけちゃうんだけど、あのままで入れとくとカウンターになりますよと。で、マイナス1だから相手投げに来てたら勝負打てますよっていう。
相手がパニカンっていうのを見ないで、カウンターとパニカン見分けないで投げてきた場合はショーパンで割り込めますよっていうネタでした。ちょっと細かいんだけど、打っちゃってる時も一応投げかくんないからショーパンで暴れるのも大事ですよっていう。チュアシャドウ打ってる時に来たらね。そうこれ細かいんだけど結構いいかなと思った。この状態でこの削り、まあみんな超見てると思うんだけど、これ超強いじゃんこれ。これで最後削るの実際超これ使うんだけどさ、この走ってってゴリゴリゴリっつって、まあ、425、最後のこれ削りこれ超強いんだけど、これ俺めちゃくちゃ強いなと思ってたのが、これはですね空振っちゃうっていう、読めてんのにレベル3がスカル、そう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 。これでもそうこれね SA2 だとそうこんな感じで SA2 だと捕まっちゃうんですよこれ。そうそうそう。でこれが各キャラそれぞれ違うらしいんですよ。それちょっと細かすぎるんでここではやんないです。もしかしたら後で先生がツイートしてくれるかもしれないけど、これはね各キャラ違うんで、この粉塵昇竜削りはどの SA で返せるかを覚えておきましょうっていう話ですね。でも別に自キャラのを覚えるだけだから、自分が粉塵昇竜返す用の SA を覚えておくといいってことっすね。これでとりあえず一旦今回のネタは、あと細かいのもあると思うけど、まあそれはもしかしたら先生がツイートしてくれるかもしれないです。補足ツイートしてくれるかもしれないです。ほいでですね、先生雇ったのにそれ流しちゃっていいのかっていうことなんですけど、いやまあ先生の活動がはかどるんだったら俺にとってプラスだし、あとその先生が発信するより俺が発信した方が多分広まるからよくない？先生的にも。